こんにちは。お家でもできるヨガのレッスンを始めていきたいと思います。よろしくお願いいたします。今日は新月ということもあり、月礼拝のレッスンを行っていこうと思います。画面に向かってマットは横向きに置いていただけたらやりやすくなると思います。はい、それでは立ち上がっていきましょう。マットの右側の方にまず立ち上がっていきます。で、最初はね、ゆっくりとポーズを行っていきますので、結構足の向きが重要になってくるので、つま先の向き確認しながら行っていきましょう。はい、それでは山のポーズをとっていきます。足の裏しっかりマットに根付かせて、顎は引いて肩は楽にしていきましょう。胸の前で手を合わせていきます。はい、それでは今ある息を一度全部吐き切っていきましょう。吸う呼吸が来たら、その手を横から頭の上で合掌。吐く呼吸、三日月のポーズです。体をまず左側、マットの内側の方に倒していきます。吸う呼吸で上に伸び上がりましょう。吐く呼吸、反対側、右側に倒していきます。はい、吸う呼吸で戻ったら、今度吐く呼吸、大きく足を横に開いて女神のポーズ。つま先は両方とも少し外に向けておきます。膝を90度に曲げて、なるべく腰も下の方に落として、女神のポーズ。はい、吸う呼吸が来たら膝を伸ばしていって、またつま先の向き。今度は三角のポーズになります。左足のつま先は左を向けて、右足のつま先は真正面を向けていきましょう。手は肩の高さ、左手に引っ張られるように前に倒れて、でそのまま体を倒していきます。視線は上の手、天井方向を見ていきましょう。この時体がこういうふうに前かがみにならないように真横に倒していきましょう。はい、三角のポーズ、トリコナーサナ。はい、そしたら今度は体を左側に回転させるようにして、両手を床に下ろしていきます。おへその向きも左側に向けて、吐く呼吸が来たら上半身の力を抜いて体側を強く伸ばすポーズ、パルシュボッターナーサナ。そう、伸ばしている足、前の足のハムストリングが伸びていきます。ももの裏側の筋肉が伸びていきます。後ろの足を大きく後ろに引いて、前の足はかかとの上に膝が来るようにして、手の位置は膝の上でも上に持ち上げてもいいでしょう。アンジャネヤーサナ、サル王のポーズです。そう、息を吸ってぐーっと伸び上がって、吐く呼吸、腰を一つ落としていきましょう。はい、そのまま吐く呼吸が来たら手を下ろして真正面に体を戻していきます。そう、サイドストレッチ。そう、ここ足かかとがついていても、ちょっときつかったら浮き上がっていても大丈夫です。そう、片足を伸ばしていきましょう。はい、ここから折り返し線。伸ばしてた足も真ん中に寄せて花輪のポーズです。ここもかかとはついていても持ち上げててもやりやすい方で大丈夫です。マーラーサナ。はい、手をついて大丈夫。反対側、ここから動きがリバースしていきます。足を伸ばしてサイドストレッチ。向きを変えてアンジャネアーサナ。吸う呼吸、上半身持ち上げて、そう吐いて腰を一つ落とします。吸う呼吸で腰を持ち上げていって、パルシュボッターナーサナ。吐いて上半身の力を抜きます。吸う呼吸、三角のポーズ、大きく起きてきて、そう、足の向きを整えたら右手に引っ張られるようにして体を倒し、三角のポーズ。そう、息を吐き切りましょう。
吸う呼吸で上半身を起こしてきて、つま先両方少し外に向けて女神のポーズ。吸う呼吸が来たら左足に体を集めるようにして両手合掌。吐く呼吸、右から三日月。吸って上に、吐いて左に三日月です。はい、吸って上に伸びたら吐く呼吸、その手を胸の前に戻しましょう。ここから折り返していきます。これで折り返していって元の位置に戻ってワンセット。はい、今ある息を一度全部吐き切りましょう。吸う呼吸、両手を上に合掌。吐いて三日月。吸って真ん中上に伸ばして、吐く呼吸、左に倒れて三日月。吸う呼吸、足を大きく開いたら女神のポーズ。吐いて腰を落としていきましょう。全部股関節も開いていきます。吸って膝を伸ばして、そう三角に入る準備、足の向きを整えて、吐く呼吸、倒れていきましょう。トリコナーサナ。吸う呼吸、体の向きを変えて、そう右側に向けて足の位置も少しずらして、吐く呼吸で上半身の力を抜いて体側を強く伸ばすポーズ。上半身の力、首の後ろも力を抜きます。後ろの足大きく引いて、吸う呼吸、アンジャネアーサナ。しっかり伸びきりましょう。と、はい、手を下ろしてきたら吐いて、向きを変えて、息を吸って吐く呼吸、サイドストレッチ。足を中央に集めていきましょう。マーラーサナ、花輪のポーズです。ここからリバース、反対の足を伸ばしてサイドストレッチ。ここ手ついてやっても行っても大丈夫ですからね。はい、そしたら向きをまた変えていきます。リバース、ここからね。アンジャネアーサナ、息を大きく吸いましょう。と吐く呼吸、一つ腰を落として、吸う呼吸、腰を持ち上げていきます。吐いて上半身の力を抜きます。吸う呼吸、三角のポーズに入る準備。体を起こしてきて手を開いて、吐きながら三角のポーズ、体倒して視線は天井。吸って起こしていきましょう。体、足を大きく開いた状態。吐く呼吸、女神のポーズです。はい、吸う呼吸、右足に足を集めて合掌。吐きながら三日月。吸って上に、吐いて反対の三日月。はい、吸う呼吸で気持ちよく伸びて、吐く呼吸、その合掌の手を胸の前に。はい、息を吸って体側に手を戻しましょう。はい、こんな感じでね、もう1セット行っていきましょう。気持ちよく自分の股関節特に開いてあげてください。気持ちよく体が動かせるところ、自分の無理のないように行っていきましょう。はい、胸の前で手を合わせたら、今ある息を一度吐き切りましょう。吸う呼吸、横から手を大きく上に持ち上げて、吐いて三日月。吸って少ししっかり伸び上がって、吐いて反対の三日月。そう女神のポーズです。大きく足を開いて息を吸って、吐く呼吸で腰を落として、そういろんな部分が90度直角になってる感じ。吸う呼吸、体を起こしてきた膝を伸ばしたら三角の準備。吐く呼吸、左に引っ張られるようにしながら体を倒していきます。そう、吸う呼吸、向きを変えて足の位置調節して、おへそは左側向けて、吐いて上半身の力を抜きましょう。吸う呼吸、後ろ足大きく引いて大きく伸び上がって、
吐く呼吸、少し腰を落としてあげます。そう、かかとの上に膝が来る位置です。吸う呼吸、向きを変えます。真正面に向けて吐いてサイドストレッチ。吸って足を集めてきて吐く呼吸、鼻輪のポーズ。吸って足を伸ばす。吐く呼吸、そうポーズ安定させて。吸う呼吸、向きを変えていきます。右におへそを向けて、吸う呼吸、両手を持ち上げて、吐く呼吸、腰を落としていきましょう。吸う呼吸、腰を持ち上げて、吐いて上半身の力を抜きましょう。体側を強く伸ばすポーズ。はい、足の位置を整えたら三角のポーズに入る準備。吸って上半身を起こしてきて、吐きながら右手に引っ張られるようにして三角のポーズです。はい、吸う呼吸起きてきたら女神のポーズ。足のつま先は外に少し開いて女神のポーズです。はい、左側に体を集めて、足を集めて伸びて吸って吐いて三日月。吸って吐いて三日月。はい、吸う呼吸、伸び上がったら吐く呼吸、合掌です。続けていきましょう。戻ります。吸ってそう吐いて、だんだん体側もたくさん倒れるようになってきます。吸って上に伸びて、吐いて自分の伸びているところに意識を向けていきましょう。吸う呼吸、足を大きく開いて、吐く呼吸、腰を落として女神のポーズ。吸う呼吸、膝を伸ばして三角のポーズの準備。吐く呼吸、体を真横に、体が前に傾くことなく倒していきます。吸う呼吸で向きを変えましょう。右側に向けて足の位置も整えて、吐く呼吸で上半身の力、首の力も抜きましょう。息を全部吐き切ります。はい、後ろ足を大きく引いて吸いながら上半身を起こしていきましょう。膝の上でも大丈夫です。吐いて腰を一つ落としてアンジャネアーサナ。吸う呼吸、向きを変えていきましょう。吐いて、はい、足を真ん中に集めて折り返し視点、鼻輪のポーズです。はい、吸って横に伸ばして、ここからリバース。あと少しです。吐いて、はい、向きを変えて息吸って両手上に持ち上げる、もしくは膝の上で胸を空に見せるような感じです。吐く呼吸、一つ腰を落として、はい、吸う呼吸でお尻を持ち上げていきましょう。吐く呼吸、上半身の力抜いて首の力も抜きます。上半身楽に。吸う呼吸で三角のポーズに入る準備。手を大きく前後に開いて、吐きながら三角のポーズです。そう、視線は上。最後女神のポーズ。起き上がってきて両足を少し外に開いたら吐く呼吸で女神のポーズ。はい、足を右側に集めて気持ちよく伸びたら吐きながら、そう三日月。吸って上に吐いて反対三日月。はい、気持ちよく上に伸びて、はい、胸の前、合掌に戻ります。手を解放していきましょう。はい、
いかがでしたか？今日ね、夜もね、よかったらこの月礼拝やってみてください。はい、どうもありがとうございました。